よかったね。よかったよ。で、酒飲む。これこれ。撮っとる撮っとる。最高。ケンケンさん、ここにめっちゃ楽しい。聞いてどうじゃない。待っとりゃ。待っとりや。何人何人コテコテのスーパーサイヤ人の長人か。よいしょ。なんか倒れた。なんか倒れた。怖いわ、もう。なんか倒れた。上のさ、ここ。ほら、ここ。おいちゃん。ここで焼くの。うわ、俺当番？おう。あんま、その辺でええで。近づけんとさ、消えてくんのよ、どうも。これいいわ。めっちゃいい。めっちゃ楽しい。消えてっちゃうのよ、これ。ね知っとる？これ今、こうやって保温しとるの？そう。ある程度温めたんだけど、冷えてっちゃうじゃん、すぐ。これ温まるのこ知らん。れで。知らんとか言ってる。あなたがそれやる言うて人事やん。か。いや、まだ温まらんでしょ。いや、うまいやんけ。これか一個ずつここに入れて、やっつけるとか。これでもいいよ。ね。一個ずつ、例えばこれからとかさ、こうやっていい。いいよ。こうするとかさ。うん。いや、いいじゃん。めっちゃいいじゃん。動画撮ったんだろうな。撮っとるわさ。撮る。これにすぐ行くんだってすぐ。な。でソーセージは、それとこれ、二つ、どっちか二つ。あ、どっちか二つね。どっちか二つ。で、こっちは2本ずつ。うわ、この場所忙しいとって場所変わって。やだ。ここ忙しいもん。いいじゃん。なんで、めっ楽しいやら。ちゃ楽しい。よし、これいける。よし、行こう。それ行こう。それをいただこあ、いける。う。イェイイェイ。あっちー。
いや、絶対これうまいやん。どう？うん。あ、いけるね。うん。ワインじゃない？ありやね。やっぱワインじゃないこれ。うん、ありやね。うん。なんでここな。うん。じゃん。うん。うまいさ。箸かどっか行ってたかなし、ない。なんで？うん。うまっ。うん。さすがにこんだけ火があると寒くないね。このエロい焚き火をさ、ね、本当の焚き火これ。焚き火台じゃない焚き火だよこれ。やばいぜこいつ。こいつら。本当に。どうやっさ。こやさ。本当に。かっこいい。かっこいい。うん。ケムさん、俺最後さ、これつけて食いてんだけど。ベロってやってくれ。ベロってやってくれ。ベロン当番やいい。ベロンやってベロン。こんなん絶対。あ、うまいに決まっとるやん、こんなん。これもまたいい料理やら。うん。お手軽料理。こう終わったらもったいないから、俺もう一回ベロンしたくなるよ。どうぞ。きれいにやったって。これきれいに洗うで。やりたいんだ、これ。あ、うまっ。次にエビフかミートソース。さあどっちだ？エビかな。見せたってください。ただ乗せるだけ。エビ行くかとか。ただ乗せるだけやんけ。よし、おいしさ。はい。エビ乗せたってください。はい。うわや。この傾斜が有利かな。これ言ったらすぐだ。すぐだよ、すぐだよ。そこでやっぱりじっくりやった方がいいよ。傾斜がすげえな。全然飛び抜ける。熱っ。やばいこの焚き火。楽しい。
あ、うまいうまい。うん。あ、危な。やっぱ不安定さ加減はいかんな。おいしいね。美味しいね。うん。おいしい。楽しいわ、やっぱり。キャンプって最高じゃん。楽しい。ね。めちゃくちゃ面白い。あまり食べない？大丈夫です。しかしこいついいよね。いい仕事するよね。いい仕事するよね。うん。めっちゃいい仕事しやがる、こいつ。食べちゃった。はい。結局。